この作品では名古屋およびその周辺の方々への偏見が随所に見受けられます。原作者が言ってるんです。こちらはあくまでも各キャラの主観に基づくものであり、事実とは異なる場合がございますことをご留意いただき、大事なことですから名古屋愛あふれる本作品をご覧ください。よろしくお願いします。言い訳。日本の第三都市は名古屋だよ。どうやら前回名古屋は第三都市じゃないと言われたのが相当ショックだったようですね。実際名古屋飛ばしとか多いしな。そんなに飛ばされてるかな。例えばとある出版社のアニメ化作品は35本ほどあるのですが、愛知の地上波で放送されたのは12本だけなんです。微妙。静岡はゼロだよ。富士山が電波を遮っちゃってるのかな。まあうちはそれでも名古屋が第三都市やと思うけど、でも名古屋以外にもいっぱいあるような。日本の第三都市は名古屋だでよ。福岡や横浜じゃにゃ。そうだぜ。おめあらは第三都市は札幌だべさ。何言っとん。神戸やろ。いやいや仙台だっちゃ。何を言いよんじゃ。広島じゃろ。第三都市は名古屋。例えば札幌とか。札幌は雪が多すぎるので NG です。冬だけでしょ。冬っしょ。京都とか神戸も。京都と神戸は大阪の一部やろ。横浜と同じ理論。なんだ。じゃあ広島と仙台は。広島はお好み焼きにそば入れただけだし、仙台はずんだ餅しかないし。もっとあるよ。偏見すごいな。なんじゃわりゃれやっちゃ。でも第三都市の像は死守したかね。て、何を言いよったと、第三都市は福岡に決まった。さあ、勝負タイム。まず福岡は住みたい街ランキング第5位だ。続けて国指定史跡名勝天然記念物数第3位。そして好きなご飯のお供ランキング第1位。明太子。あかん。明太子には勝てにゃ。そんなことはにゃ。この声は自信を持つのじゃ。雇がめおみやさんにはわしがついとるでよ。この味噌がな。大事なこと忘れとった。どんなもんでも味噌をつければ。味噌名古屋の味だけ。明太子は何にでも合うばい。なんだか嬉しそうですよ。いい夢に変わったみたいだな。